Gマイナー。さあ次です。お休みからいくよ。うんうん、F、G、C、これで終わりです。今のどうだった？んたたたのとこ。間に合わない。なるほど。D の特訓が必要だな、そしたら。お疲れ様です。今日は7月23日です。はい。スープカレーを作ります。まずは湯煎しますね。まあこの間、ほんとついこの間、スープカレーのくだりやってるんで、特に今日は何も解説とかしないで、もう淡々とね、作っちゃうと思うんですけど。今日はね、オンラインレッスンが夕方に入っているだけなので、時間に余裕がありますね。だから、ずっとね、ここのところレッスン動画の計画をね立ててて、で先日リハーサルもしてね、でそれをちゃんと今日はね見返して並べ替えたりとかして、もう一回構成とか見直すっていう時間を作ろうと思ってます。いや、この間さ、スープカレーめちゃくちゃ美味しくできたからさ、またやろうと思ってるんだけど、今回ちょっと先に玉ねぎをさ、バターで炒めてそこに投入してみようかな。で、他の野菜は別で炒めて、で最後に盛り合わせる。いいね。玉ねぎだけバターでいきます。野菜のスープカレー、肉はありません。忘れてた、ズッキーニあったんだ。いい感じ。めちゃくちゃうまい。できました。どうですか、美味しそうでしょ。いただきます。あ、いい感じです。ズッキーニとか食べてみようかな。うんうん、いいね。別でやってるから食感がちゃんとある。うん、ナス、うん、美味しい。ちょっとね、今ダイエット中なんですが、まあ、お昼ご飯ということで米食べちゃいます。まあここのとこ結構炭水化物取ってなかったんで、まあたまにはいいでしょうということです。あ、うまい。スペアリブとスープカレー専門店出そうかな。よし、それではオンラインレッスンやっていきます。これ
これからやるオンラインレッスンの生徒さんはですね、小学生の生徒さんで世田谷の方に通ってたんだけど、まあこのコロナになってからさ、まあレッスンやれないじゃない。だからずっとオンラインでやってきてて、オンラインになって曲選んでスタートしたやつがね、今日いよいよ完成予定です。最初から最後までね、通して弾くっていう、このオンラインの状態でも完成させるっていうところまでね行ってるので、やれないことないなって気がしてる。オンラインでもなんか元々やってたやつとかさ、そういうの続きとかだったらいいけどさ、全く新しいやつをさ、オンラインでスタートしてクリアするところまで持ってけたんだからさ、すごいよね。生徒さんもこのやりづらい環境の中さ、頑張ってくれてるというか、嬉しいです、すごく。よし、ではオンラインレッスンやっていきます。はいはい、よろしくお願いします。1、2、3、4、1。あれ、なんかコード違うくらいですかそれ。はい、本日のレッスンも終わりまして、スーパーに行きます。来週ね、味噌作りやるんで、大豆とかね、塩、麹、そのあたりをね、調達したいと思います。でね、ちょっといいスーパーがあるんで、そこで探します。大豆は買えました、150、違う違う、1500で、塩も買えました。麹は売ってない、麹がない。塩麹は売ってるけど、絶対塩麹じゃないと思うんだよね。ちょっともう一軒行きます。今ね、2軒行って売ってなくて、 あと2軒心当たりがあるから行ってみようと思うけど、 1.5 キロの麹が見つからん。麹はね、売ってないっぽいです。なんか板麹みたいなやつがあって、それ良さそうだったんだけど、 1.5 キロとか在庫がない。なので楽天で探してみようと思います。麹なんて買ったことないもんね。あ、売ってる売ってる。1.5 キロ買うんですよ。確か。塩600、麹1500、大豆1500。今日、大豆1500買って、塩を600、あ、500だ。塩買ったの。まあ、100グラムぐらいさ、別の塩でもいいよね。とりあえず麹1500を手に入れましょう。うわ、高いのは高いんだね。だいたい800グラム1000円。500ってなんね。これ3つ買うか。麦麹、米麹じゃないとダメなんじゃない、わかんねえな。味噌作り、麦味噌ってなんだ。なんか作り方ちょっと違うっぽい。なんか分量とか、多分みんな米だよな。麹もう 800×2、 そうします。 OK、 買いました。そしたら Amazon、 今度はね、バケツを買います。バケツっていうか、ポリバケツっていうのかな、味噌を入れておくやつ、蓋がついてるやつね。で、これがなんだっけ、メモったんですよ。高さ23、直径30、これでいいか。高さ23、大体だよな。これにします。 OK、 全部揃ったと思います。そしたらレッスン動画の方を確認、私はしていきます。14日間分見直さないといけない。はい、それでは1日目の内容からやっていきたいと。まず14日間分に割ってみよう。今日はマスカットです。で、とりあえずね、14日間分に分割して軽く編集もしました。まあこのままアップするっていうわけじゃなくて、これはあくまで台本っていうかリハーサルなんで、これをね、今からね、ノートに取っていきます。1日ごとにメモっていくというか、まあ、あのエヴァノートの方でね、その台本は作ってあるんだけど、この動画を見ながら何が足りないとか、こういう説明をしなきゃいけないとか、より細かく作っていこうと思います。ちなみに私が使ってるメモのアプリはですね、ノータビリティっていうやつを使ってます。これかなりいいです。使いやすい。なんか自分の動画見て勉強してるみたいな感じになっちゃうけど、ね、よし、できた。
メモが完成しました。ここにこの14日間分の構成でデモンストレーションについてとか、やっぱり内容が前後した方がいいというか、スムーズじゃないなっていうところを入れ替えたりもして、構成を練り直した台本というかね、そういう風にここに出来上がったので、これを元に収録をしていきたいと思います。まあ、今日はさすがにやれません。いやー大変だなこれは。でも結構幅広くトライアドを使って、実践的な、なんだろうな、使い方から、まあモードの方に発展していくところまで。で、セッション曲も何曲か簡単にやれそうなやつも紹介してるし、で、最後は最後で割と難しい内容というかね、次につながるような、なんか宿題みたいな感じのところもね、出てきたんで、結構まとまったんじゃないかなって気がします。あとはこれをちゃんと撮影すればいいんだけどさ。よし、終わった。十分でしょう、今日は。OK。OK ってことにする。で、ケージドの方でも、モードの話と、セッション曲での使い方みたいなところが被ってるんで、このトライアドとケージドを組み合わせることで、モードの部分が補われるような作り方を目指してます。なので、これの収録をやる前に、ケージドの方も同じ作業、構成練り直すやつ、やんないといけません。大変だな。収録も一気に1日でやっちゃいたいね。28日分。まあ単純計算でスムーズにいけば3時間あれば終わると思うんですよ。これを見る限りスムーズにいけば。直近で3時間がっつり空いてるっていうのはさ、もう今週は無理だよね。だから来週だな。来週撮影を目指そう。あー、もう1時になっちゃった。じゃあ今日はここまでにしたいと思います。疲れた。最近ちょっとね、寝るのが遅くなってきちゃって、昨日今日と夜1時ぐらい寝てるんで、もうちょい遅いか、なんかあんまよろしくないね。まあ音楽系の仕事してる人はね、多分もっと遅くまで起きてると思うんですよ。まあ自分も前まで全然もっともっと遅くまで起きてるような生活をしてたんだけど、まあ Vlog が始まってからというか、徐々にね、朝に Vlog 編集やったりとかさ、するようになってきて、寝るのも結構早くなってきたんだけど、で、これつけてるとさ、iPhone でそのスコアが出るの。で、寝てる時間どんだけ熟睡してるかっていう、そのパーセンテージとかそういうの出たり、他の人たちに比べてこれぐらいいい点数ですよみたいな、なんかそういう評価をしてくれるんだけど、ここ最近やっぱり寝る時間が遅すぎますとかね、言われます。だから結構ね、気に入ってるんですよ。最初ね、つけてんの違和感あるなと思ったけど、もうさすがに慣れてて、なるべく常につけてたいなっていう感じがしてますね。もう歩数が出たりとか、そういうのもなんだろう、データ取りたいなみたいな感じになってきちゃってる。だ、寝てる間も全然つけてられる。で、朝ね、ブーブーって言ってアラームでこう起こしてくれるし、気に入ってます。はい、じゃあ今日はこの辺で終わりたいと思います。お疲れ様でした。また明日。